遊歩公園は、大分県大分市の中心部にある、都市公園である。かつて船井城があった、城址公園から南に向かう、都市計画道路県庁前国,国府線の中央に伸びる、長さ約400メートル、幅約10メートルの南北に細長い公園である。遊歩道に沿って、朝倉文雄や北村聖母らによる十数体の彫刻、記念碑が点在する。 中世の府内に開花した南蛮文化を記念するものも多い。公園のある通りは北端で国道197号、南端で国道10号に通じており、自動車の通行量は比較的多い。府内五番街商店街、三三通り、ポルトソウル商店街の東端にも当たる。また、本公園は北西端で大手公園と隣接する。 1951年3月31日に開園。1962年に南側の大分市流金池小学校前付近が延長された。1993年に開始された大分市の公園リフレッシュ事業では、船井、アクアパーク、ジャングル公園、若草公園に次いで本公園を隣接する大手公園と一体に整備する計画とされていた。 その後、2010年には、南側約200メートルについて、通行改善のため、公園の一部と歩道橋を撤去する工事が行われた、ものの、総合的な再整備は行われておらず、2012年8月9日に、開催された第9回大分都心南北軸整備に、関する意見交換会の資料では、本公園の再整備は、 おおむね十年以内に着手または事業化する中期、事業と位置づけられている。大分駅再開発に伴い、駅前に、大友義重の下で、南蛮文化を受容した時代を表す像を集める構想があり、その一環として、本公園内にある、西洋劇発祥記念碑、育児院と牛乳の記念碑、伊藤丼万章像、西洋医術発祥記念像を、 府内中央口駅前広場に移設する案があった。しかし、2015年3月21日にオープンした、府内中央口駅前広場には、以前からあった、大友宗林像に加えて、新たに制作された、ザビエル像が設置され、本公園の像の移設は行われなかった。遊歩公園内にある、彫刻、記念碑について、北から南の順で説明する。 セフランシスコザビエル像及び西洋音楽発祥記念像は厳密には遊歩公園内にはないがほぼ同軸上にあるため合わせて説明する。ありがとうございます。